信じろ、俺たちにはまだレブロンと八村がいるぜ。4月6日 VS マーベリックス。皆さんご存知の通り、ドンちゃんとリーブスは今シーズン全休ならば、俺たちの八村に頑張ってもらうしかない。シュートコート、バカがコーナーガラケーアタック。1クォーターがフィードゴール5分の4、12得点。ただこの男も化け物すぎる。前回の試合51得点、グーパーブラック。レイカーズ必死確落ち、きついか。いやキングは健在。ケナードもドンチッチとリーブスの代わりをしてくれてる。トリプルダブル。ヘイズも頑張ってる、23得点。八村も今日スリーポイント5分の3、フィードゴール13分の9で21得点。いけるぞ。お腹でブロニー、てめえ何やってんだ。父親参加型の授業参観で叱られてんじゃねえよ。父が背中で見せて教育だ。41歳30得点。いけるぞ。19歳クーパーが化け物すぎる。史上最年少2試合連続45得点を馬券上でレイカーズ敗北。きつい。次回3打戦無理。